やっぱりだいぶ疲れてるみたいだね。やっぱりって？父さんキラ事件担当してるでしょ。なぜそう思う？父さんが余裕ないなんてよっぽどのことだろ。僕も父さんの力になりたい。ライト、これまで何度かお前の推理で捜査を助けてもらったことがあった。確かにお前は頭がいい。父親としても自慢だ。妹としても自慢だよ。そうだな。でも父さんたちが今相手にしてるのはとてつもなく恐ろしい殺人鬼だ。直接手を下すことなく人を次々と殺める悪魔。お前を巻き込むわけにはいかないんだよ。でもきっと僕なら。ダメだ。俺の事件だ。お前が解決すべき事件はこれから5年先10年先の未来に。今はその時のために力を蓄えておくんだ。焦ることはない。分かったよ父さん。10年後のために。父さん、もう父さんにもしも万が一のことがあったら、その時は僕が必ずキラを死刑台に送るよ。